日清のチキンラーメン、なんと柚子胡椒付きだぜ。ほら、バーン、柚子胡椒。こう見えても俺は柚子胡椒が大好きなんだ。なんとなんと、これは頑張れ受験生ということで、応援す、受験生応援バージョンですか。志望校は譲れないなんて、寒い時にさらに寒くなるような、寒い寒いダジャレですな。まるで一米のダジャレのような。お、卵ふわふわ。これを、いいね、柚子胡椒。じゃあ柚子胡椒入りを食べます。いただきます。柚子胡椒をたっぷりかけて、うめえ。ここで追加の柚子胡椒投入だ。追加柚子胡椒投入。もうこれでおしまいだな。終わりだ。残念。よし、これを入れて、であまり溶かさないで辛いところを食べる。ああ、柚子胡椒うめえ。そうだ、この間柚子胡椒買ってきたんだ。大分産、大分特産青柚子胡椒。うわ、すげえ、これはうまそうだな。これはうまそうだな。よし、このぐらい入れちゃえ。よし、さて柚子胡椒追加したぞ。うん、大分特産はうまい。柚子胡椒を味わっているのか、チキンラーメンを味わっているのか。ああ、というかチキンラーメンに柚子胡椒は合うんだな。辛っ。柚子胡椒入れすぎたかもしれない。カレー。ああ、とりあえず温まった。温まった。うん。あ、チキンだよ。チキン入りチキンラーメンだ。卵も入ってチキンも入ってるから、親子チキンラーメンかな。柚子胡椒効きすぎ。あー、なんか変な味になってきた。ちょっとスープが苦い感じだ。柚子が入りすぎたのか。